退院直後は結構体調悪いけど、2年ぐらい経ってやっとね、こう少しずつフットワーク軽くなるというか、下半身は大丈夫かな。上半身がもう結構乾燥とかがひどくて、しんどい状態が続いています。私の講座を受けてくださってる講座の生徒さんが1500人超えたかな。あとはまだ来週ですね。実はあるんですよ。移植後外来っていうものですね。ちょっと専門的な話になっちゃいましたけども、お役に立ちたいのが一番ですね。慎太郎チャンネル。どうも、慎太郎です。おはようございます。今日は7月の16日ですね。定期外来ではないんですけど、ちょっと皮膚科の方でですね、別途病院に行かないといけなくなりまして、今から向かうところです。それでは、レッツラ、ゴーノスケ。喉がやられてまして、咳が多いのでご迷惑をおかけいたします。今日は皮膚科なんですけど、以前からですね、皮膚の状態はあまり良くないんですよ。見えてるところ、例えばこの首とか、あとは目ですね。相変わらずこうずっと赤いんですけど、あと頭皮ですね。下半身は大丈夫かな。上半身がもう結構乾燥とかがひどくて、しんどい状態が続いています。はい。過去2回ぐらいですね、足の裏のウイルス性イボみたいなものも削った画像もお見せしたじゃないですか。あそこが取り切れたはずなんですが、まだ出てきてるような状況なので、今日はそこをですね、全体的に見ていただくという流れになると思います。首のところに粉瘤みたいな大きい塊があるわけではないんですが、広範囲にわたって今カメラ越しだと見にくいんですけどできてまして、先月の定期外来の時に一回様子を見て、今日また見た時に改善されてないとか悪化してるとかですね、だったらもう私自身がちょっと先生に取り除けるのであれば取り除いてほしいですって、中身があってこう取る系とかだったら、粉瘤って私もいろいろ調べてみたんですけど、袋ができて袋の中に汚れとかいろいろ溜まるみたいな、ちゃんとその中身だけ出ても、汚れみたいなものが出ても袋もきれいに取り除かないと基本的には再発しちゃうみたいなものらしいので、そういう粉瘤系だったらもう取り除いてもらう流れになると思います。結構なんか痛いみたいな話を聞くので、袋の部分が皮膚側の方にだいぶくっついてるらしいので、剥がす時が痛いみたいな話が調べてたらありましたね。もう最近はね、骨髄移植が人生最大のそういうなんか処置をする上での痛みなので、それに比べたら痛くないか精神がね、だいぶ身についてきたので、今回もその精神で乗り切るしかないかなと思います。今がだいたい白血病を患って、で移植をしてって考えた時に、2024年の2月1日に今かって2月2日から入院して、6月19日に移植をして、8月8日に退院したんですけども、そこから再入院とかもしながらもですね、出血性膀胱炎とかなったので、そういうのも繰り返しながら今2年と1ヶ月か経ってるんですけど、それでもやっぱり移植後はこんな感じですね。ちょこちょこ DM とかで移植後私も同じような状況ですとかコメントも含めていただくことがね、最近増えてきたんですけど、やっぱりね、もし自分が白血病になったらどのような生活を送るんだろうみたいな気になるじゃないですか。なので急性骨髄性白血病を患った私のような5年生存率 20% と言われて、移植をしないと助からないという不良群に区分けされて、弟の血を半分合致したので弟の血で移植をさせていただいて、それで今の状況振り返ると食欲の波が本当に一番激しかったし、2年経ってようやくちょっと落ち着いてきたかなって、食欲がないある側が多めになってきたかなっていうのはありますね。咳みたいな喘息みたいになってますけど、こういうのがちょこちょこあったりとか、それこそ今日行く皮膚科の本とかですね、2年経ってもあるかなっていう感じです。退院直後、私2週間後くらいかに再入院したんですよね。出血性膀胱炎で。退院してからすぐは結構その体調が不安定というか、自宅療養ですよね。もう家でゆっくりしてできることをしてみたいな。でも私自身が結構寝るだけの生活が本当しんどいので、ちょっとでも体を動かしたいけど、入院する前からして体重が15キロぐらい退院した時は減ってたので、足もガリガリみたいな
体全体ガリガリでしたね。立つのもちょっとしんどいみたいな。だけどやっぱりね、こう家にいるから、ちょっとでもね、嫁さんにいろいろと私いない間、本当に全部負担させて、大変な思いをさせていたので、せめて洗濯とかね、こう回せる範囲で回して、ご飯を食べてみたいな生活が最初多かったですね。特に同じような境遇の方、がんを患って退院した後とか、どのような生活になるんかなっていう方は、大体こんな感じですね。退院直後は結構体調悪いけど、2年ぐらい経ってやっとね、こう少しずつフットワーク軽くなるというか、私自身がやってる個人の事業というか、基本的にパソコン1台で何でもしちゃう系なので、単純に運動量が減ったんですけど、ほどほどにちゃんと歩いて、食事もしっかりとっていれば、あとはちゃんと病院の先生からいただく薬ですね、を服用すれば少しずつ回復してくると思います。なので、振り返ればですね、2年経ってやっとで体調が安定したかとは思うんですけども、時間が解決してくれるので、こればかりはちょっと耐えるしかないんですけども、だいたい2年ぐらいを目安にだいぶ良くなってくるんだなっていうのを気になっている方は参考にしていただければ幸いかな。退院してすぐなったっていう、再入院したっていう出血性膀胱炎、あれもまた動画にしてるので、ここら辺に多分リンク貼っつけておくので見てみてください。ほんと痛かったんですよね、出血性膀胱炎。マジで血のような塊が止まらないみたいな、トイレの回数が2、30回1日行くみたいな感じなぐらい大変でしたね。そういうのもね、合併症じゃないですけど起きるので耐えるしかないですね。あとはそうですね、やっぱりさっき私パソコン1台でっていう話をしましたけども、先日ですね 3D プリンター買いましたって話で 3D プリンターの動画も投稿させていただいたんですけども、作りたいものを本当に具現化できるんですよ。すごいですよね。私も最初3D プリンターってどうせお高いんでしょみたいな。数年前は大きい会社とかにあるような 3D プリンターってうん千万してたんですよ。だからもうそんなね、雲の上のようなものかと思いきや、なんとですね、私が買ったものは 29,700 円ですね。元値が 39,800 円かなだったんですけど、Amazon のプライムセールで1万円安くなっておりまして、なおかつもともと X の方で数十万ぐらいのものだったら無難かなみたいな思って、それを買おうかなとか投稿したら、3D プリンターの知識がすごく豊富な方に助言いただきまして、それがその先ほど言った金額のものですね。バンブー A1 ミニっていうモデルなんですけど、それがもう本当にすごいですね。前後左右20センチ、高さ30センチぐらいいけるのかな。結構でかいのいけますね。1層目はこの形、2層目はこの形っていうのをずーっと動いてずーっと作り続けてくるんですね。フィラメントっていうものを使ってやってくれます。そもそもじゃあ作るものをモデリング出て設計を起こしてそれをデータを投げて 3D プリンターに作るんですけど、私も今試行錯誤していろいろやってるんですけど、例えばこんな感じで売ることは絶対できないですけど、作る範囲なら OK な状態でピカチュウのメタモンみたいなものを作ったんですよ。こういうものを自分で作れちゃう世界線というかね、いい時代に生まれたなと思います。なので私自身がなんだかんだこう体には気を使わないといけないので、不調になってしまった時とかでも収入源が途絶えないようにするためにはどうしようかなっていつも考えてるんですよ。そうなったらやっぱりこうパソコンのスキルがっていう方に行き着くので、パソコンでモデリングして 3D プリンターで印刷するみたいな。印刷はそこそこ小さいものだったら10何分で終わるんですけど、結構デカめの3つなやつはうん十時間かかるので、最悪モデルが終わってポチッとしてスタートすればその間ずーっとやってくれるんですね。だからやっぱりスキルを身につけておくのは大事かなと思って、そういうのも気になっている方いらっしゃると思うので、これもとかこの辺のリンクに貼っておきますね。その動画のどんなものなんやろうっていうのをなんかもう開封動画作ったので、ぜひぜひ見てみてください。思ったより簡単に作れますね。でもやっぱり例えば3万円とか出してそんなものを買いたくないというか、作りたいものあるっちゃあるけどって方は私に相談いただければ相談乗りますので、こんな感じでどうですかねっていうのをいろいろと提案はできますので、無料は厳しいですけど、私も素材とかいろいろアイデア出しとか時間を使ったりするので、そこだけはご了承いただけますと幸いです。今ちなみにですね、メインはインスタ側でやってたんですけど、リールっていうその動画がメインの投稿のもので、コメント欄のトップにあるコメント
を作りますっていう企画をしてまして、3D プリンターでこんなものまでできるんやみたいなものをちょっと皆さんに知っていただきたくて、今その企画をしてます。気になる方はですね、そちらの方でもコメントとかいただけると、コメントトップになると、そのコメントのものを作るっていう企画をしてますので、ぜひぜひ見てみてください。はい、個人的にはそうですね、ピカチュウメタモンもめちゃめちゃお気に入りなんですけど、妻がですね、スター・ウォーズ詳しくて、全シリーズを見ていた方だったので、スター・ウォーズ見てみたらって言って、私自身は結構前にある映画だとなんか物足りないなって思っちゃって、こう敬遠した感覚的に、ちょっとそれはすごい失礼なんですけど、どうしてもこう今みたいに現実かどうかも分かんないからクオリティが高い映画がすごい好きなので、って思って勝手な固定概念で敬遠していたんですけども、この機会にちょっと見ようかなと思って見始めて、スター・ウォーズのキャラクターとかがすごい好きになって、私的にはダース・ベイダーが結構お気に入り。はい。座ってるダース・ベイダーも作ったんですよ。こんな感じですね。めっちゃ可愛くないですか？このチャンネルもですね、3D プリンターの紹介動画とかもありましたけど、ちょっと体を動かすのがしんどい状況でも指は動かせるという方、デスクワークはできそうだっていう方向けに、今後はですね、そういうジャンルの投稿系もしていこうかなと思っているので、家の中でできるものをしてみたいけど、いまいちわからんっていう方にですね、貴重な情報を届けられるようにですね、していきますので、今のうちにグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。はい。やっぱりスキル持ってると強いですもんね。だから 3D プリンターに関しては、自分が持ってるサービスとかを作りたいってなった時に、キャラクターがいたりとかするとすごく強いんですよ。わかりやすく言うと、ご当地キャラクターとか、ゆるキャラとかね、都道府県にいたりするじゃないですか。例えば、九州だったらね、私的には一番熊本のくまモンがキャラ強いんですけど、くまモンがいると、ああ、くまモンだってこう、で、熊本かみたいな、こう、イメージもつきやすいじゃないですか。なので、3D プリンターとかで自分のサービスのキャラクターとかですね、あったら形にしてキャラクターが欲しいっていう方もいらっしゃるので、そういう層の方々に届けたりとかですね、いくらでもやりようはあるというか、あとは単純に自分で仕事をするってなったら、もうデータを取り扱うっていう知識はもう絶対に必要なので、やっぱパソコンのスキルを身につけておくかみたいなですね。で、初めはマイクロソフトの Excel を触ってみる。Excel でちょっと数式というのがあるので、例えば足し算引き算とかね、Excel 上でやってみるとか。でそれが慣れたら今度はワークシート関数っていうのがあるので、例えば A 列の1行目から10行目まで数値だけが入っているものを11行目で合計値を出したいとかいう時にサム関数とかね、ものがあったりするんですよ。そういうものを使って関数ってこんな感じで使っていくんだみたいな。そもそもじゃあ関数って何って言ったら便利な道具箱みたいな感じのイメージで A 列の1行目から10行目まで例えば全部1が入っているとしてシンプルに暗算とか足したら10じゃないですか。なんですけど普通に Excel で数式だけで使うと1行目足す2行目足す3行目足すって足すってしないといけないのがすごく手間じゃないですか。ですけどサム関数っていうのを使うと1行目から10行目って範囲だけ選択するだけで勝手に計算してくれる。合計をしてくれるっていう機能がついたものが処理してくれるっていうのを使うんですね。関数ってめっちゃ便利やなって分かってきたらこういう風な処理が動くんだなっていうのが分かってきて、普段自分がやってるものって必ず流れの作業があるんですよね。ルーティン作業って言うんですけど、そのルーティン作業をどんどんそうやって自分で数式とかワークシート関数でロジックを組んで処理を組んで効率化していくんですよね。効率化が分かってきたら毎回数式とかワークシート関数だけで組んでるとファイルの容量がでかくなってきて開くたびにめちゃめちゃ重たいみたいな。よくあるのがどこのセルに数式が入ってるかとかワークシート関数入ってるかって分かんなくなるんですよね。例えばよくあるのがこの列は A と B の列の合計値を出しているものですっていうのを行が全部入ってる分だけ全部ずらーって入れたら全部こうワークシート関数が入るじゃないですか。そういうことするとめちゃめちゃ重くなるのでどうしたらいいかっていう話になるんですけど、一番理想なのは Excel にもですね VBA というプログラミングの言語を使ってハッカーとかが映画で使っているコードを直接英語で書いていって処理を書いていくみたいな。ですると例えばそのワークシート関数で簡単にしてるやつ使うでもいいんですよ。行が増えたらその行を足した分だけまた増やさないといけないみたいなあるんですけど、それめんどくさいんでボタンを1個設けてポチッと押したらワークシート関数で処理されていたものが元々ですね VBA 内のコードが動いて計算した値を返していく。
すると実行したら値だけしか入らないとかなんで、もうファイル数もめちゃめちゃ軽くなりますし、私も今の話をずっとしてる流れでいろいろと覚えていったんですけど、ボタンポチでボンってこう全部処理が一瞬で終わるとめちゃめちゃ感動するわけですね。これが自動ってやつかみたいな、そういう風にしてこう段階を踏んで覚えていくわけですね。やっぱりそういう知識を身につけておくと、例えばね、私正直入院した時でも精密機器とか持ち込んだらいけないですよっていう話もあったんですけど、主治医の先生に相談して、何かね、そういう保証とかあった時にね、保証とかも絶対にできないですし、そういう観点からもであったんですけど、先生に相談をして、パソコンポチポチできてると気が紛れるし、治療費すごくかかるから入院中パソコンで作業をさせていただいてもよろしいですかっていう相談をして、故障とかね、なんかあった時に対応はできませんが、そこら辺ご理解いただければいいですよって話でパソコンをこう触ったんですね。入院中もですね、本当意識朦朧としてる時とか以外はちょっとパソコンを触ったりとか、あとはこの YouTube の本当にこのアカウント今でもですね、皆さんに知っていただけるように一番拡散いただいている動画で、猫ビームの私が白血病が分かったまでの経緯の動画を入院中に作ったりとかですね、やってましたね。私も完璧ではないですけど、毎日勉強しているというか、気になっていることをずっと調べてるみたいなことをしながら過ごしているんですけど、少しでも自分でいろいろとパソコンで知っていきたいっていう方はですね、フォローしていきますので、はい。そういうですね、動画の講座みたいな、Udemyって皆さんご存知ですか？動画の講座を置けるプラットフォームがあるんですけど、私の個人の事業でやっているアカウントが別であるんですけど、私の講座を受けてくださってる講座の生徒さんが1500人超えたかな。そちらの方でもですね、そういう今みたいなパソコンをしたいんだけど、どっから学べばいいかわからんっていう方向けに動画を展開してもいいかもしれませんね。あれね、めっちゃ大変なんですよ。何が大変かって言ったら、全部あれ動画なんですよね。普通に2、3時間ぐらいかな、動画トータルであるんですけど、その2、3時間の動画を一気に全部入れてもう 100% 無理じゃないですか。だから、段階ごとに区切って、教科書とかでいくと、第1章、第2章みたいな、小節ごとに分けるとかして、細かく分けて、その受講する方がすごくこう、合間で見ながらも、例えば5分とか10分とか15分とか30分とかの動画を見て、トータルが3時間とかなんですけど、少しずつこう、自分の時間と相談しながら、空いた時間で受けていくっていうスタイルができる動画の講座が置いてあるプラットフォームなんですよ。なので、そういうところで少しずつ勉強しながらできるっていうところにもちょっと投稿していこうかな。この白血病アカウントではそこに投稿していないので、作り次第投稿してみます。はい。パソコンようわからんわっていう方でもわかりやすいように動画作りますので、ぜひぜひ見ていただきますと幸いです。はい。皆さんどんな感じですかね？コメント欄でできれば教えていただきたいんですけど、パソコン興味あるけど、ちょっといまいちわからんわっていう方います？いたら、はいとかコメントでくださったら嬉しいです。パソコンも全然興味ないわとかってもね、この話はもうちゃんちゃんなんですけど、結構ね、コメントあるんやったら、パソコンのスキルとかですね、スキルは身につけておいて損はないので、そういうコメントを見ながら対応していこうかな。お役立ちしたいなっていう話はずっと言ってるので、で、今ね、オフラインでちょこちょこ時間が都合合う方とか、身の回り近い方とかですね、は今、いろいろとオフラインで教えたりとかしてるんですけど、何かしらこうね、つながりやすい環境をちょっと構築しつつ展開していこうとは思っているので、そもそもパソコンで今何ができるのとかも含めて気になる方はですね、私の今の経歴というか状況ですと、マイクロソフト系は基本使えて、あとは Google もExcel と似たような Google スプレッドシートとかいろいろあるんですけど、Google 側のそういうプラットフォーム系も使えます。あとはプログラミング言語とかもあるんですよね。とっつきやすいのは Python とかいうヘビみたいなそんな感じのものの言語とかあったりするんですけど、あとはもしちょっと知ってる方、そういうのもやったことあるよって方だったらお聞きしたことあると思うんですけど、データベースっていうデータを取り扱うものがあるんですね。例えばオラクルとか SQL サーバーとかポスグレとかいうものがあったりしますけどね。データベースの取り扱いも勉強中ではありますけど、基本的には私も授業で使ったりとかしているので、あとはもう基本的にアプリ開発で使ういろいろ言語があるので、そこら辺の知識も含めて今あるような状態です。なので、もうすでに自分でアプリとか作って構築されている方はもう全然大丈夫だと思うんですけども、基本的に会社員で使うような
ツールとか、自分で開発してみたいけど、どっから手出せばいいかわからんとかいう方とかも含めてコメントいただきますと非常に嬉しいです。ちょっと専門的な話になっちゃいましたけども、お役に立ちたいのが一番ですね。パソコンって言いましたけど、3D プリンターも興味ある方は全然お教えしますので、そこはお気軽におっしゃってください。みんなでハッピーできるような環境を作っていきましょう。あとはですね、余談というか、私自身もこうやって発信してるじゃないですか。その中で、普段気をつけていることとか何ですかとかはまだいいんですけど、食事面とか、こういうのをどう気をつけてますかとかいう質問がちょこちょこ来るんですね。例えばですよ、刺身とかも大丈夫って言われたので、5年生存率 20% と言われつつ、新鮮なものやったら大丈夫だけど気をつけてねみたいなことを主治医に言われているので、大丈夫ですよと。逆にそういう刺身とかもダメな方いらっしゃるじゃないですか。移植とかして。それはもう本当に一概に言えないんですよ。例えば健康と言われている食材とかもいい悪いとかあると思うんですけど、それもいいらしいんでおすすめですって言っても責任が持てないんですよね。私、医学の知識持ってないというか、免許も持ってないので、下手なこと言うと、その方の命に関わるので、いろいろと私自身、そうですね、知識とかもやっぱりいろいろとつけないと、発信者としては、受け取る側の方に迷惑をかけるのが一番まずいので、責任持って言えることは責任持って言うんですけど、食の面とかは、たくさんね、エビデンスあるじゃないですか。いろいろと。それを、例えば、慎太郎さんが言ってたから大丈夫やろ、みたいな感じで摂取して、なんか体調が悪くなったとかあったら大問題なので、私はですね、ちょっとここで全体を通して回答をさせていただくんですけども、改めて食事面とかの健康面に直接関わるようなアドバイスはちょっと控えさせていただきます。私は良かったけど、みたいなのはよくあるので、絶対に先生に聞くのが一番です、本当に。あとは本当にいろいろとね、論文たくさんありますけど、論文も全部が正しいわけじゃないので、先生の言葉を第一にですね、受け取るようにしましょう。問題もあったじゃないですか。一時期。マジャロっていう注射かなんかしたら痩せられるみたいな薬がいろいろと大問題になって、医療関係ない人がそういうなんか話をいろいろと広めて大問題になったのもあったので、SNS はいろいろと情報を調達しやすいんですけども、誰が発信してるかとか含めて慎重に皆さん情報の選択はしてくださいね。ということで、喋りながらですけども、無事に病院に着いたので、行っていきたいと思います。では。はい、ということで帰ってきました。また足の裏を削ぎました。足の裏をまた先に見てもらったんですけど、もうちょっとあるね、ということで、今こんな感じですね。また削いでもらって大丈夫やろう、みたいな感じですかね。体感的には1回目結構がっつり削いでもらって、そこからあんま変わらないんですよね、見た目的に。これ以上は小さくならないのかなと思いながら最後削いでもらって、これで一旦終わりかなっていう感じでしたね。皮膚についても首今ちょっと荒れてるというかポツポツあるんですけど、前回取れるなら取りたいみたいな話があったんですけど、熟々してきてしまっているということで、軟膏で対応しましょうということでした。なので取ることはなく終わりまして、外部的処置をするんじゃなくて処方で様子を見ましょうということになったので、近くの皮膚科の方に紹介状を書いてもらって今後はそこに行くみたいな感じですね。あとは頭皮とかこの目のところとかは現状維持なので悪化はしてないんで、こちらはもう近くの皮膚科で大丈夫でしょうということで、塗り薬もらって、あと飲み薬ですね、かゆみが出ないようにする薬もらって、今日は終わり。あとは今月頭に行った時に健康診断引っかかったものを、最新のものを持っていったので、いろいろ検査を追加でして今に至る感じですね。ウェイト的にはそこまで重くなかったかな、敵がね時と比べて。あとはそうですね、今月は3回ありまして、そのうち2回受診が終わりましたので、あとはまた来週ですね、実はあるんですよ。移植後外来っていうものですね。どんな感じなんでしょうかね。ちょっと私初めてなんですけど、2年ちょい経ってからの移植後外来なんですけど、先生と面談かな。最初は血液膠原病内科の看護師さんと担当の方がいらっしゃるので、その方とどうですかみたいな話をするみたいなのは、退院が近くなった時に聞いた覚えがあるので、そういう感じなのかな。そんなに時間かからずに終わるんじゃないのかな、多分。採血するのかな。
そこはまたどんな感じか気になる方いらっしゃると思いますので、また動画で情報をですね共有させていただきたいと思います。今日はなんだかんだ道中めちゃめちゃ話しましたね。思ったより尺が長かった気がする。という感じでですね、また次もすぐ出るのは移植後外来の動画関係になってしまいますけども、引き続きよろしくお願いいたします。今日も最後まで動画をご視聴くださいまして誠にありがとうございます。それでは次の動画でまたお会いしましょう。では。グッドボタンとチャンネル登録よ